それはジェリー・サインフェルド、あっちがジョン・レノンね、これはダコータ、サンレモはもう少し先、博物館も回ろうか、行こうよ恐竜を見にキャシー。一緒に過ごそうこの10分だけ、ただ10分ならできるでしょう。海を見たり空を眺めただ時を待つのもいい。そして時間が来たら言うからまた10分と、2人で何度も次の10分迎え続けて朝までも抱き寄せてその先も願うよ。二人で生きる人生こそ満たされるあなたとなら、いつも時間は守れないけど、それまで待ってくれたらきっとすぐに行くからわかってるけど、わざとじゃないの。でもそれ以外なら何でもやれるから、目が回る日々繰り返すたび、あなたがいなかったらどうするかわからない。離れることもできるのになぜなりたいジェイミー、あなたの妻に二人の子が見たい。あなたと共に最後を迎えたい。それならできるかな。一緒に過ごそうこの人生すべて、世界が壊れ朽ちるまで誰の目も触れぬその日まで。二人で見る夢でないなら、二人過ごす日々でないなら、満たされることも生きられはしない。世界も変えられない。だから誓う誓う誓う
ジョン・レノン、これねサンレモ、博物館が見